あら、そんなところに隠れてたの。掃除機怖いね。初めての掃除機ね。まるちゃん、けんちゃん、怖いの。怖いね。もうすぐ終わるからね。かわいい。掃除機がね、怖くてこの子たちここに入っちゃったんですよ。かわいい。掃除機が怖くてずっと動かなくなったの。かわいい。触りたい。怖いね。ね、触りたい。触れないよ、あんなところじゃ。触れるよ。ほら、おんちゃん来たから。おお。かわいい。おんちゃん来たから大丈夫だよ、もう出ておいで。これ痛いでしょ。どけちゃう。上置いて。あにゃー。かわいいね。おんちゃんいいね。あったかい。あったかいね。ぐるぐるいってるよ、その子たち。苦しくないのかな、猫ちゃん。え？あらー。見て、あの子たち、ほら、よく見て。かわいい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 ね。まだ寝んの？ねえ。まるちゃん、中入って。まるちゃんちょっとあれだね。さっきもそうだったし、こっちだね。こっちこっちこっち。こっちなのよ。でもほら、初めて抱っこしたね。まるちゃん入んないそしたら。いいの？ダメよ。入るのも少し。よいしょ。誰が読んだ？りーちゃん。誰が読んでたの？誰も読んでない。いや、げんちゃん、食べ過ぎです、あなた。ね。まるのがなくなっちゃった。いっぱい食べるからね、お兄ちゃんはいっぱい食べますわ。あ、まるちゃんもういいの？寿司、あらあら、まだ。おいでねねね。ごめんなさい。
海はじゃあ醤油は飲める人間は飲める怖っ。美味しかったげんちゃん、かわいい。かわいいね。めっちゃ口の周りペロペロしてるよ。ゲンうんタ。お、まるちゃん終わったか。よーん。美味しかったね。はい、毛づくろいタイム。すごい可愛いね、これ。二人揃って毛づくろいしてる。毛づくろいするとき目つぶってる。うん。檻が邪魔だな、これ。あ、すごいね。手を一回濡らして、その濡れた手で顔を洗うっていうね。頭がいい。でもあれ完全に爪のお手入れしてた。ほら。かわいい。かわいいね。あれ。見てる。すごいね。大満足って感じなんか。ペロペロなるけど。丸のあの手見て右手。手のひらすっごいかわいい。かわいい。真っ白ねこの子。ね。もうほとんど白だよ、丸。肉球の色が違うゲンタ。かわいい。かわいいぞ。あった。変でしょ。ゲン好きだね。あ、あら、あれ、かわいい。かわいい。お手手かわいいね、それ。まる、これ。まるちゃんかわいいね。まーる。アップしてみる。かわいい。かわいい。にゃ。見てもどっちが俺が話す。にゃ、にゃ、にゃ。にゃ、にゃ。めっちゃ遊んでる、それで。ことぶ。
カニ好きなんだ。あそこからこの背中にかけてがなんか哺乳類の海の哺乳類を思わせる曲線がカワウソかわいい上向いてる弦のほら上向いてるのが可愛いから下から撮ったし、ほら見て首の下からかわいい。さいやいやいいよいいよ難しいからいいようんじゃあちょっと離れながら生まれ